さあ番組もそろそろお別れの時間ということでございます。北里さん、オープニングで話してたんですけど、オンラインサロン明日から。俺も明日からなのよ。どんなことやるの？私ね、今年ほら星空案内人っていう資格を取ったので、宇宙とか星空に関するお話をしたり、いいね、はい、あとまあみんなでね、例えば一緒にオンラインで、国立天文台の映像を見ながら流れ星とかを観測したり、そうか、だからそのうちなんか飛び出してみんなで星を見に行ったりとかするのかな、ね、そうしたいな、いっぱいなんか仲間ができるといいね、はい、僕はもう皆さん予想通りかもしれないですけど、ゴミについてのオンラインコミュニティをやろうかなと、はい、ちょっと地域活動とかもやって、はい、なんかちょっと飛び出す SDGs みたいな感じでなんかいろいろ地域に貢献できるようなことできたらいいななんて思ってですね。じゃあ2人ともあれですね、皆さんぜひ入ってください。よろしくお願いいたします。というわけでございまして、北野さん本日もありがとうございました。ありがとうございました。はい、それではまたお目にかかりましょう。本日のお相手はマシンガンズの滝沢秀一でございました。さよなら。